しております。ゆいと申します。今日は渋谷パルコの6階にお邪魔しております。このフロアはですね、サイバースペース渋谷というアニメ、漫画、ゲーム、これらをテーマにした会だそうです。私はね、どれも大好物なので今日はすごく楽しみにしてきました。このフロアといえばこの方ということで、渋谷パルコのフロアマネージャーの坂波さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。渋谷パルコの坂波です。よろしくお願いします。今日は坂波さんにですね、皆様にこのフロアの魅力をいち早くお伝えするためにたくさん案内していただけると聞いたんですけども、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、じゃあ早速行ってきます。行きます。はい、というわけで早速ですけども、任天堂東京にやってまいりました。はい、やってきましたよ。はい、たくさんこうグッズに囲まれてるわけなんですけども、もうパッと見ただけでもあらゆるタイトルのグッズがありますよね。スーパーマリオ、スプラトゥーン、動物の森、ゼルダの伝説、スプラトゥーン、あ、2回言っちゃったこのお店は、国内初の任天堂さんのオフィシャルショップになっておりまして、さまざまな任天堂さんのキャラが一堂に会したすごく夢のお店になっております。グッズだけじゃなくて、いろんなイベントもこれから先は盛りだくさんでやっていくっていうのを聞いておりますので。そうなんですか。どんなイベントがあるんだろう。キャラクターが来てくれたりとかするんですかね。まだちょっと秘密ですね。LB ポップアップシアターにやってまいりました。ここは東映アニメーションさんが展開するコンテンツを定期的に破片型ショップという形で回していきます。そしてなんといっても商品を買った後にここでしか見られない限定の映画が奥にあるシアタールームで見れるというのが特徴です。ここで映画見れるんですか。はい、あの奥ですね。はい、はあ、まさかお買い物した後に映画見れるとは。今回はデジモンショップということで、20周年を記念したデジモンの映画と連動した限定映像がここで見ることができます。へー、ここでしか見れない。はい、私もデジモン好きなので後でお買い物してシアター見に行きたいと思います。はい、続きましては刀剣乱舞よろずや本舗にやってきました。大人気ゲームの刀剣乱舞の世界観を表現した国内の初の常設ショップになっております。ここに全国のサニワが集まるわけですね。はい、グッズが今まで見たことない新作のものがたくさんありますね。こんな少ないです。まさに本番じゃないですか。あの BGM がすごい好きそうですね。続いては東京オタクモード東京さんにやってまいりました。こちらは定期的に変わるポップアップコーナーと東京オタクモードさんのオリジナルグッズが買えるショップとなっております。一番初めのコンテンツはアフリカのサラリーマンがテーマになっています。あ、ちょうど見てます。今アフリカのサラリーマン、こんなにグッズいっぱいあったんですねオリジナルなのかなってものもちらほら、うん、結構いろんなメーカーさんのグッズがそれぞれこうセレクトされて一度に返してるわけですけど、 そうですね、そのチョイスが面白いですね。はい、見てください、東京グールの金木くんのフィギュアが大きい、かっこいい、迫力満点ですね。ここでしか買えないフィギュアやグッズがどんどんこれからも入れ替わっていきます。ぜひこのお店もお見逃しなく。続きましては GG 渋谷モバイル e スポーツカフェ&バーのご紹介です。モバイル e スポーツカフェ&バーっていうのはどういうことなんでしょうか。はい、基本的には e スポーツ、今ものすごく盛んに日本でもなってきましたけれども、海外の e スポーツを
試合だとか、プロのゲーマーさんのデモンストレーションだとかをパブリックビューイングで見られる飲食店になっております。貸し切りのイベントだとかデモンストレーションなんかもしながら、本当に e スポーツに身近に触れられるような飲食店になっております。すごい、ゲーム好きがこんなに広いところにいっぱいに集まる光景を想像するとドキドキしますね。そうですね、全ての席に電源がついておりますので、自分のモバイルを持ち込んでゲームをしたりだとか友達と対戦したりとかっていうことで遊べたりもできます。あ、じゃあ見ても楽しいし自分でプレイしても楽しいっていう場所なんですね。はい、すごい新しいですね。続きましてはペギースーベニアさんにやってきました。こういったガチャガチャだったりだとかヴィンテージのソフビであったりだとかコラボしたアパレルだったりそういったものを、本気でクリエイターさんが作ってお土産屋として展開しています。来てくれたお客さんがお土産に持って帰れるようなってことですね。はい、あ、確かにこうガチャガチャとかね、はい、こう渋谷パルコ行ってきたよって言って友達にあげたりとか。そうですね、フロアの中でも一風変わった雰囲気で思わぬ出会いがありそうですよね。このお店も定期的に展示物がこう変わっていったりだとかアートが入ってたりとかっていうところで変化をもたらしていただきます。皆さんぜひお見逃しなく。はい、続きましてはカプコンストア東京にやってまいりました。こちらはモンスターハンターやストリートファイターなどカプコンさんの持っているコンテンツを自動に返したお店になっております。お隣に大きい龍が波動拳を、波動拳を、はい、ビオレウスですすごい、実際にいたらこんな感じなんでしょうね。あー、すーごい、やっぱりタイトル数が多いですね。モンハンだったりとか、オオカミだったりとか、逆転裁判、ロックマン、もうあれもこれもそれもこれも全部揃ってるって感じですね。またね、こうやってゲームの映像とかが実際流れてる場所でお買い物できるのもいいですよね。続きましてはジャンプショップにやってまいりました。はい、そう、ここでしか買えない渋谷店限定商品って書いてあるのもあるし、こういう、見てください、ワンピースの名シーンだったりとかドラゴンボールだったりとか、あー懐かしい、あーこのシーン好きみたいなシーンがたくさん散りばめられてて、お店の中ぐるるって見てるだけでもめちゃくちゃ楽しいです。悟空さんもちゃんと出口で怒ってますジャンプショップも渋谷エリア初となります。シューエイトさんの、少年ジャンプの、キャラクター、それから、グッズがたくさん揃ったお店になっております。はい、続きましては東京パレードグッズ&カフェになります。ここはパルコが自主運営しているカフェでございまして、定期的にコラボするコンテンツが変わって、その度にグッズだとかメニューが変わっていくコラボレーションカフェになっております。ケラ落としはヒカキンさんやセイキンさん、はじめしょちょが所属するウームさんとのコラボレーションカフェになっております。だからメニューもこう各 YouTuber さんが考案したのかな、はい、イメージしてるのかなっていう、そうですね、はい、コースターももらえたりするんですね、はい、今回このようなグッズのラインナップになっておりまして、全て書き下ろしの商材になっております。このグッズのために書き下ろされたものなんですね。はい、これってカフェはもともと予約している方でないといけないんですね。でもこのグッズは誰でも、はい、ご購入できますので、ぜひとも皆さん遊びに来ていただきたいと思います。はい、遊びに来てください。遊びに来てください。はい、続きましてはポケモンセンター渋谷にやってまいりました。ミュウツーが大きい、動いてますね。コポコポコ音が聞こえますか。今ミュウツーがまさに目の前に。ポケモンセンター渋谷は渋谷エリア初のポケモンセンターになっております。渋谷ということで、グラフィティアートだったりストリートだったりというテーマといろいろとコラボレーションした新しい、お店になっております。そしてなんといっても今回はミュウツーがこのお店のコンセプトになっておりまして、
今までだと少し白っぽいお店だったんですけども、渋谷の新コンセプトということで真っ黒なポケモンセンターになっております。ありがとうございました。すっごく楽しかったです。ありがとうございます。もう一日じゃ回りきれないぐらいもう見どころがたくさんで、まだまだ本当はもっと見て回りたいぐらいです。ありがとうございます。渋谷のこのパルコの6階からこれからはもう日本中、世界中に向けてアニメ、漫画、ゲームの文化っていうのがどんどんここから発信していけるんだなっていう未来を感じましたし、ここの場にもう世界中からアニメ、ゲーム、漫画のファンが集まるんだなっていうのですごいワクワクしてきました。ありがとうございます。はい、渋谷パルコから世界中に日本のポップカルチャーを広めていきたいと思っておりますので、本当に日本からもそれから世界中からもぜひともこの6階に遊びに来てくれたらと思います。よろしくお願いします。これからね、各店舗さんの紹介動画もアップしていく予定ですので、はい、そちらもぜひご覧ください、はい、それでは皆さん、また渋谷パルコ6階でお会いしましょう。バイバーイ。